次はマスクつけてやつのがつけといた方がいいですよね。任しますよ任しますよって気使われてるんですよ。次は私が書きました戯曲の上演でございまして、ヨンジョさんとサヤカさんが、役者をやってくださいます。ではよろしくお願いします。タイトルは穏やかに過ごせる時も来ると思います。ではどうぞ。あ穏やかに過ごせる時が来ると思いますか。穏やかに過ごしたことなんてないよ。いつでも死にたいと思ってるよ。いい時も悪い時もあるけど、いい時も死にたいと思っているし、悪い時も死にたいと思っているよ。良い時とはどんな時でしたか。死にたいと思わないだろう条件が揃っている時だよ。そんな時も死にたいと思ってたんですか。そうだよ。知りたいとは思わないだろう条件とは何ですか。金に困ってなくて、いじめもそんなになくて、両親も麻痺してて、要するにふわふわしてる時だよ。穏やかに過ごせる時が来ると思いますか。だから思わないよ。ずっとこのままだよ。穏やかに過ごせる時が来るといいですね。穏やかの皮を剥がさないとそれは無理だね。穏やかの皮ってあるんですか。何でも皮はあるよ。魚で好きなのは皮剥ぎだから。顔かわいいですよね。そう、絵に描いたことがあるよ。そんな時だけ楽しいんですか。そんな時だけ楽しいんだよ。でもそんな時でも死にたいんですね。そんな時でも死にたいんだよ。なんでですか。だって絵描いたって何も解決しないじゃん。解決しないとダメなんですか。解決しないとダメなんだよ。で、絵では解決しないんだよ。どうしたら解決すると思いますか。だからどうやったって解決しないんだよ。解決しないのは分かりましたから置いといて、将来穏やかに過ごせる時が来ると思いますか。俺以外の人には来るかもしれないね。どうして俺以外なんですか。俺には来ないからだよ。他の人には来てほしいですか。そこが問題だね。来てほしいような、そうでもないような。なぜそう思うのですか。全員救いたいと思うか、全員道連れにしたいと思うか、その差はほとんどなくて、しかもどっちかしかないんだよ。紙一重と思う、その原因は何ですか。自分が自分のものじゃないからかな。コントロールできるのはほんのわずか一部に過ぎない。病気ということですか。病気ということだよ。穏やかに過ごしたいですか。穏やかに過ごしたくないわけじゃないけど、過ごせないし過ごさないよ。過ごさないですか。過ごさないよ。本当ですか。本当だよ。本気ですか。本気だよ。それでいいんですか。それでいいんだよ。わかりました。では自分以外の人には穏やかに過ごせる時が来ちゃってもいいですか。いいよ別に。穏やかに過ごせる時が来ちゃった人に会ってハグしたいですか。ハグね。ペスト以来慎重になってるよね、遺伝子レベルで。
ハグされたい方ですか？いや、そういうのは諦めてるよ。皮を剥がしてあげますか？それだと痛いな。穏やかに過ごせる人を、穏やかに過ごせる時が来ちゃった人をハグするかしないか決める自由があるというわけですね。ハグされちゃった場合は仕方ないけどね。それは良くない場合もあるんですね。コロナだったら良くないよね。それだと良いか悪いかを決める自由はないですね。いいか悪いかなんて自分で決めてはいかんとよ。いかんとですか？いかんとですよ。穏やかに過ごせる時が来ると思いますかと質問するのもいかんとですか？いかんコツはないばってん。水筒と。ナバイヨット。そげなこと。イタチドゲンショーも中穏やかに過ごせる時が来たら穏やかに過ごせる時が来たら穏やかに過ごせる時が来たら何をしますか？そうね。ありがとうございました。イメージでしたね。